あー、雨が止みません。いつもありがとうございます。ソソボンバー徳島のファミリーです。本日もドッカンバトルやっていくんですけども、お昼休みにね、スーパードラゴンボールヒーローズのアニメを見てたんですよ、 YouTube で。そうで気づいてしまった。で、ちょっと前にね、その2024年、ラストのヒーローズコラボガシャっていう新キャラ予想動画をね、投稿させていただいた中で、スーパーエイシンロンゼロとゴジータゼノを実装するんじゃないかと、ないかなと、噛んでいくんだけども、予想させていただきまして、いや、違うなと。アニメ見てて、いや、ラストを飾るキャラ、この2体ちゃうかということで、今ちょっと急遽動画撮影追っ始めてるんですよ。予想やからね、予想。来るとは言ってないよ。予想だからね、そう。当たったら万々歳やし、ちゃうかったらちゃうかったで、やっぱ特番は、やっぱ特番の予想は外れるなっていう認識で追ってくれたら、行きましょう。あ、肩こり極は全然、関係ないです。フェイクなんで、この画像は。そう。で、この2024年、ラストを、ヒーローズコラボガシャ、ラストを飾る2体。まず、1体目ね。こちら。ゴジータブルー、カッコ進化。俺、これ、鳥肌立ったんやけど。今、こんなキャラおるの？マジで？ゴッドメテオストライク。あ、必殺技名は一緒なの？ゴジータブルー進化とかあるんやな、今。なんでもありやな、ヒーローズ。いや、これだからヒーローズってね、楽しいと思ってるんです。まあ、なんだろう、ヒーローズのいいところも、長所であり短所であると私は思ってるんですよ。あ、休憩終わった。どうすか皆さん、ゴジータブル進化来そうじゃないですか。ヒーローズラストを飾る、もうキャラうってつけですよね。で、続きまして2体目なんですけども、はい、ベジットブルー海王拳ね。えだからフュージョンとポタラじゃないですかね。で、このベジットブルー海王拳とゴジータブルー進化ね、来て、で、10周年で、このベジットとゴジータの、なんか、新キャラが来たら、そのまま、一緒に、10周年のキャラと共に、使える流れになるんじゃないかな、ということで、いや、ベジットブルー海王拳、マジでかっこよかった。いや、ほんまに、カンバーと戦ったところで。いや、どうすか、来そうじゃないですか。やっぱ、ヒーローズコラボ、ラストということで、やっぱり、合体融合戦士系、来るんじゃないかな、と思って、予想させていただきました。まあ、答えは11月4日に出ますよ。答えは。月曜日ね。だから、あれだ、こういう予想してるときは一番楽しいやん、ドッカバトルって。まあ、そんな感じで、もう休憩は終わったんで、ここいらで動画お開きとさせていただくんですけども、皆さんは何が来そうですか？ぜひ、この動画のコメント欄で、どしどしコメントお寄せください。というところで、最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。